ああ、50になって中学の話か。おお、たまたま、俺と同級生が今コメント打ってくれてるから、本人かどうかわかんねえよ。りゅうちゃんいらっしゃい。とにかく、とんでもないエリアだったから、それは安高も多分知ってると思うし、まあ、あの当時あのエリアで、中学生をやってるのは強烈だったと思うよ。途中で学校来なくなったけど病院に行ったんだっけ？え、安高、ごめんなさい。悪ボロの映画の中では佐野は最後までいますから。ごめんね。立川さんちゅうの頭取ってますから。おめえは小中の頭か、それは認めるよ。昭和中学校の頭は安高。もうそれは俺は認める。ただし、立川さんちゅうの頭は俺だから。どうだね？ああ、ゲッツ？ああ、地獄だよ。俺の一個下の、一個、二個下の後輩で、よくバーベキューやってんのかな。いや、俺の話じゃない。俺の、二つ上の話かな。俺の話じゃないよ。ただ、そんなことがあったんだよっていう話。お前は年下にボコボコにされたの事実じゃん。5人がかりで来たんだよ。その一人を5人で来るんだぜ。そんな俺強かったのかなって思った。ああ。かなわねえのか。一人で。1対1だったら俺は負けないよ。そうだよ。俺、だから、マンツーで負けたことは一度もねえよ。強えぞ、佐野は。そう、当時な。俺は強かったよ。だから、いまだに俺んとこにリアルで来るやつは人を連れてくるんだよ。わかる？うなちゃんマンの家にピンポン来るやつ、なんで一人で来ないの？なんで仲間連れてくんの？バカなの？怖いの？俺のことを。アホかよ。なあ。精神病院に入院したことなんて一度もありません。マジで。
まあ伝説はいろいろあるけど、まあフルスイングとか、関係ねえけどね。籠城を出なきゃいいだけだ話だよ。勘弁してください。ああ、大したもんだよ、この野郎で。女房が死んだんだろ？おめでとさん。ワンパンの佐野って言われてるよね。一発で決めるから。俺は。俺の時代は、板橋極悪が全勝だったな。板極って言われてる。ピエロ、横浜な、あれだよ。ピエロが、あれだ。ハマレンとか、あの辺。ルート？わかる。16とかな。影もあったな、八王子やな。この辺は、エクソは結構知ってると思うよ。CRC。ああ、キャッツルとスペクターな。だから、ブラックエンペラーが全盛期だよな。ルート20。武勇伝は俺の時代はないな。俺の時代は、やっぱりやばいな、こいつらって思ったのは、やっぱり、町田がやばい。これは、何を置いても、町田がやばい。誰に聞いても、町田はやべえな。俺の、年代で、町田はやべえな。みんな言うよ。あそこはやべえな。まあ、嘘でもいいけど、やべえってややべえよ。町田相模原はあの辺エリアはやべえな。普通に人殺しちゃうからな。忠男とか。バンダナブース。ウエス。そうなんだよ。中学生が普通に人殺しちゃう。そういう世界があったな。やばいな。まあ、人を殺す理由がないよ。まあまあ。
まあ俺は立川に住んでたから、町田とか相模原とか近いっちゃ近いけどな。まあやべえなって思ってたけどね。偏見か。いや、本当にやばかったよ。ガチで。いや、これね、偏見じゃねえんだよ。本当にやばかったんだよ。そうやって思って行ったやつがみんなやられてんの。マジで。全部やられてんだ。ああ。ざま？あの辺ももう怪しいような。横浜のあの辺のエリアは全部怪しい。マジで。横ではもう何がどうなってんのかわかんねえよ。めちゃくちゃだよ。だから、それを最後は一本に締めたのが、ブラックエンペラーなんじゃないのかな。と思うよ。多分そうじゃねえのかな。宇賀治さんですか？多分。湘南で対決して、それで勝負ついたんだろ？伝説だよな。俺は宇賀治さんとは会ったことはある。あるよ。ハマレンの構成は全然違うよ。ああ。そっか。エンペラの泉は立川に住んでましたよ。ああ、そう。それは俺知らねえな。申し訳ねえ。いや、わかんねえよ。俺は暴走族はそんなに長いことやってないから、総集連合か。ああ、相模原だな、そうなると。グラちゃんとかも多分来てる連中かな。
多分グラちゃんとかも来てんじゃねえかな。うん、まあ俺はあのそういうイベントごとは好きじゃないタイプだから、うん、ジョップ、うん、まあそんな武勇伝はいくらでもあるよ。俺もそうだよ。うん。んなのは言ったって気がねえよ。うん。まあ、まあしゃあねえなって話。俺はまあ負けと勝ちって考えたら結構勝ちが多かったかな。うん、うん、大野にはかなわなかったな、タイマンで。うん。あいつはすごかったな。うん。あれは強い。マジで。こいつはかなわねえなって思った。うん。マジで。キャンメン、対マンしたことあるんか？え、俺と対マンしてくれる人は誰も当時いなかった。何人かが来るのはいたけど、ほとんど、うん、何人かで来るから、誰お前みたいな感じ。うん。だから、秋島の昭和中学校の、あの、番長って言ったらおかしいけど、安高くんがコメント打ってくれてるけど、この人はあそこのトップだから。うん。それ誰もが認めるわけよ。うん。有名人だから。うん。今さらそんなことをあの名前につけても何がしてんのかわかんねえけど、ああさっさと消えろよバカ、つまんねえんだよおめえよ。そう、まあね。なあ、こんなガキがよ、親父がヤクザの組長だっただけだろ。おい、あんな野郎。なあ、これ、偽物だよ。おい、
おめえの親父どこの組なんだよ。言ってみろ、この野郎。おい、中学の時に、調子乗ってんじゃねえぞ、この野郎。な、コメントしなくなっちゃったよ。安高くん、どうしちゃったの？困っちゃったの？あらら、おーらら、お父さんのこと言われて困っちゃったの？いいよ、なめてんの？佐野くんのことを。お疲れさん。お疲れ、もういいよ。出てくんな。おめえは、所詮、親の意を借る虎だったんだよ。おめえは一人で何にもできねえ。そういうこと。周りはみんな言ってるよ。安高にちょっかい出したら、後で、とんでもねえことはなるから静かにしとよ。そういうことです。さすが。あんたはそこをバックボーンで。ああ、そういうことです。よかったね。すごいよ。正直。そういう頭がたくさんいたん。まあ、そうだな。まあ、俺の、なんだろう。中学時代は、昔の戦国時代みたいな感じかな。板谷にお前のこと聞いてってやるよ。その前に矢沢に聞けよ。おい。一個抜けてんぞ。おい。安高。板じゃねえよ。矢沢に行けよ。おい。バカがよ。ゲッツなんか行くなよ。安いな、おめえはよ。だからてめえの親父は、ヤクザもんで組潰しなんだよ。おい。クソがよ。おい、もうねえよな、おめえのお父っちゃんの組はないよな。
ある今。あるのかよ。おい。おい。田舎会だったかな。まあ調子こがない方がいいよ。親父の話で調子に乗んない方がいいよ。うん、安高くん、あんたの力じゃねえから、みんなお前が親父がそういう人間だから黙ってただけよ。お疲れさん。おめえなんかちっぽけなんだよ。ああ。お前なんだよ。もう俺の放送に来なくてもいいよ。来れば来るほどどんどん俺が言うから。お疲れさん。めくるで、俺全部知ってっから、立川のことも。おい、なめてんのかお前。おめえの親父のつながりも全部知ってるから、あんまなめんなよ、この野郎。どうでもいいや、こんなバケ。俺のことも多分なめてんだろうな。何にも知らねえんだろうって。まあ俺は知らねえことは知らねえって言うし、知ってることは知ってるっていうだけかな。うん。めんどくせえやな、いちいち。だからなんだよ。うん、変なのまあちょいちょい来るけど、うん、まあ俺には勝てなかったやつじゃない。うん、佐野に勝てないやつが文句を百遍も言うんじゃねえのかな。いやー、佐野を潰す、やつは誰？マジで。多分いねえと思うよ。マジで。佐野を潰すやつっていねえかな。
あ、もう潰れてる。あ、いい、それでいいんだよ。うん。俺はもともと放送で、そんなにどうのこうのは考えてないから、みんな楽しくやろうよって話。ああ。なんかしたいなじゃないのかな。俺はなんだろうな、このまんまでいいかなって思ってるよ。何にも、困ることはないかな。みんなありがとうって。